ちょっと最近寿命かなと思ったので栄養が豊富らしい。すごく美味しかった。トマトと一緒に絡めてドーン。ちょっとうねうねっとなってるの。コスメの収納として使おうかなと思って、ここが太くなったバージョンが現れたの。やっほー、皆さんこんにちは、ジリアです。一つ前の動画でコストコとイケアに行ってたと思うんですけど、今日はねその動画でお話した通り購入品紹介はしていきたいと思います。で、2店舗同時に行ったのが初めてだったから、もう本当にたくさん購入してるんですよ。っていうか品数が多いのね。だから今日はもうポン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 ね紹介していきたいと思うんですけど、まあ金額となんで私が買ったかっていう2点と、もうリピートしてるものだったらこういうところが良くてリピートしてますみたいな感じでお話ししていきたいと思います。ちょっとねクーラーつけてるからレシートがふわふわしちゃうかもしれないけど、はい、じゃあまず1点目いきます。こちらです。じゃーん、こちら毎度おなじみのバスティッシュでございます。これはねカークランドバスティッシュで30ロール入っていて2298円です。これは毎回買ってますね私。これ1回買えばめちゃくちゃ長く持つから、やっぱり何回も薬局行ってトイレットペーパー買って帰るの大変だから、そしたらもうね一気にね買ってストックしとこうということでいつも買ってます。これはやっぱりロールがね太いからなかなかなくならないし、流すときはちょっとね髪が厚い分日本のトイレって注意しないといけないらしいんだけど、これはね使う時の量をね気をつけたりして使っています。すごくおすすめです。どんどん紹介していくんだけど、今から紹介していくものはまずね日用品になります。で、一つ目がトイレットペーパーでした。続いてがこちらです。こちらシルコットアルコール除菌ウェットティッシュです。これはね詰め替え用が入っているんだけど、40枚入りが18個入っていてお値段が1788円です。これはもうめちゃくちゃ普段から使ってます。いつも結構コストコ行くたびに買うようにしてるんだけど、やっぱりねワンちゃんがいるので結構ねお掃除とかに使います。これはもう箱はね私いくつか持ってるから本体これ入ってないものなんだけど、あ入ってなくてよかったなと思って、これね買うたびに本体増えていっちゃうから、これはね詰め替え用だけが入っているシルコットのウェットティッシュでした。よかったです。ということで次で、もう一つがこちらです。じゃーん、シルコットノンアルコール除菌ウェットティッシュです。これはね中にね本体が1個入ってるみたいで、詰め替え用が45枚入りが14個入っていて1828円です。やっぱりこのアルコールの方も使うけどノンアルコールの方も使うので、ワンちゃんが舐めちゃいそうなところとかはこっち使ったりするからすごくよく使います。まあ中に本体1個入ってるけど、まあ結局ね他の部屋に置いとくとかっていうのはできるから今回また買いました。でも次回行くときはちょっと本体入ってるからちょっと迷っちゃうかもしれないんですけど、どんどん増えていっちゃうから今回もこちら買って帰ってきました。ということで次、続いてがこちらです。ジャンボールドのジェルボールで110個入り2398円です。最近引っ越してきてから初めてこのボールドに変えたんですよ。で、あのこんな大きいのは売ってないから普段はこのちっちゃいサイズ、まあ普通サイズのものを今使ってたんだけど、結局洗剤って使うことになるからもうこれ大きいけどじゃあストックとして買っとこうと思って大きいの買ってしまいました。香りもねふわっとしてて強すぎなくって、私は結構好きです。ということで次、続いてこちらですね。じゃん、これはね匂いポイというものなんだけど、何かというとワンちゃん飼ってる人は使ってる方多いかもしれないんだけど、ハットロッカーっていうこんな感じの見た目をした排泄物とかを捨てるところがあるんですよ。捨てるところがあるというか、簡単に言えばゴミ箱で匂わないゴミ箱なんですよ。で、私はね今までパッドロッカーっていう有名なものを使ってたんだけど、それもねもうマイルを買い出してから使ってるから3年は使ってるのかな。で、なんか蓋のところもちゃんとはまんなくなってきたりして、せっかく匂いが漏れないで安心なのにだんだん匂いがちょっと漏れてくるというか、ちょっと最近寿命かなと思ったのでこれ新しくしてみました。だからパッドロッカーではなくってコストコに売ってたのがこの初めて見たんだけど匂いポイっていうもので、でその場で急いでねあのレビュー見たりしたら結構ね匂いはないとかいいレビューが多かったから、じゃあチャレンジしてみようと思ってこれをね買ってみました。で、お値段が920円です。これ自体は920円。
なんですけど、これを買ったら絶対にこれも買わないといけないものが、匂いポイのカセットが6個入ったパックになっているんだけど、これのお値段が4558円です。ちょっと待って、なんか間違えたかもしれない。これがごめんなさい、620円、でカセットが4558円で、その下になぜかもう一回カセット TPD って書いてあって920円って書いてあるんだけど、何のこと？え、ちょっとごっちゃになって分かんなくなってきた。ちょっとごめんなさい、調べてテロップで書き直します。だからこれはね、絶対に買わないといけないんだけど、これはね、ワンちゃんの排泄物とかだけじゃなくって、赤ちゃんのおむつとかも捨てられるっぽい、書いてあった。中身はこんな感じですね。一つはこんな感じになっていて、これが全部ね、まあ、ゴミ袋がギュッとされたものというか、本当にカセットっていう感じです。これをゴミ箱の中にこう装着して変えたりしていくっていう感じなんですけど、これはね、今のパッドロッカーの中身のゴミ袋が全部使い切ったら使い始めようかなと思っています。はい、以上が日用品系でした。ということで食材もたくさんあるので、次は食材持ってきたいと思います。はい、ここのテーブルの上がガラッと変わりましたね。それでは食料品も大量にあるので紹介していきたいと思います。まず一つ目、じゃーん、これはカークランドのアーモンドミルクです。 946ml が6本入っていて、お値段が1588円です。で、これは最近ね、同棲始めたからっていう話になっちゃうんですけど、光栄さんがいつもソイとか、まあ、こういうアーモンドミルク、オーツミルクとか牛乳以外のものをコーヒーに入れてちょっとラテっぽくしたりして飲んでるんですよ。だから光栄さんがこれちょっとじゃあ飲んでみようかなみたいな感じで買ってたものになります。アーモンドミルク美味しいのでしょうか。あ、でもね、バニラ味ですね。美味しそう。ということで次、こちらです。じゃーん、これ結構有名ですよね、コストコでね、ベーグル。これカークランドの、こっちがブルーベリーベーグルで、こっちがプレーンです。最初に私たちは、あ、コストコのベーグル食べたいねって言って、じゃあブルーベリー買ってこっかって言って買おうとしたんですけど、これはね、絶対2つセットじゃないと買えないというものになっているので、結構量あるけど冷凍するってなって、結局2つ買いました。もちろんそうなんですけど、で2つで880円になります。結構一つ一つが大きめな6個入りなんですよね。だから2つ合わせて12個なんですけど、味はブルーベリー、プレーン、セサミ、あ、シナモンナッツ、そんな感じの4種類だったかな、がありました。なんかチョコとかがあれば多分チョコレート買ってると思うから、チョコが今回なかった気がするんだけど、そこの中からこの2種類を選んでみました。これはまあ何回か買ったことあるんですけど、すごいもちもちしていて、一つでもお腹いっぱいになるベーグルだから、私はすごい好きなんですよ。これは冷凍して少しずつ食べたいと思います。ということで次がこちらです。じゃーん、あ、これもね、カークランドのオーガニックパンです。 765g×2 個ね、で全部で 1.5kg あるオーガニックパンです。これはずっと気になってて、私が今までね、ずっと気になってて、でも買ったことなかったんですよ。なんでかというと、まあ一人暮らしだったから、こんなに大きいパン買っても食べきれないんじゃないかなってずっと今まで思ってたけど、せっかくだから今回を機に、気になってたから買ってみようと思って買ってみて、今朝食べちゃいました。2枚食べたの、すごい美味しかった。これね、調べてみたんだけど、何がいいかというと、21国のオーガニック食パンらしいです。だからすごいね、栄養が豊富らしい。中に入っている穀物がね、体にいいから、私はどんな味してるんだろうって気になってたんだけど、すごく美味しかった。私ね、なんか噛み応えのあるパンが好きで、しかもちょっとザクザクしてるというか、食感がいいんですよ。そういうパンが好きだから、私好きだろうなって思って、今日ね、トースターで焼いて食べてみたんだけど、めっちゃ美味しかった。クリームチーズなんて食べてみたけど、それだけですごく美味しかったです。なんかすごい薄くカットされてるから、2枚でお腹いっぱいになるかなってちょっと不安だったんだけど、噛み応えがあるから全然ね、お腹も膨らんで、2枚でね、ちょうどよく食べられました。これもちょっと冷凍しながら食べていきたいと思っています。すっごくおすすめです。もう今日食べただけでもお気に入り商品になりました。ということで次がこちら、じゃん、今までも何回も買ってきた、これはね、チョコレートクレープになります。こう縦にロールになっているものが20個入っています。これはすごくすごく美味しいです。
結構いつも買ってる。お値段が868円。ちょっと温めるとすごく美味しいんですよ。で、私はねバナナと一緒に食べてチョコバナナクレープみたいな感じで食べるのが好きなので、今回もそうやって食べたいなと思っています。ということで次がこちら、じゃん、コストコの大人気商品ミッチョの3点セット。味がグレープフルーツ、パイナップル、桃の3種類です。で、内容量が 900ml だから1本が 300ml かなになっていて、お値段が1698円です。最近初めてマンゴーのミチを発見して買って飲んでみたんだけど、マンゴーがすごく美味しかった。この中にはマンゴー入ってないんだけど、またねスーパーとかで見かけたら買いたいなと思ってます。ミチはね夏にぴったりですよね。続いてがこちら、じゃん、トマトメドレーで 908g 入っていて、お値段が1298円。いろんな色のトマトが入っていて、カラフルですごいあの可愛い見た目をしているんですけど、これはね、じゃん、このアボカドと一緒にサラダにして食べたいなと思って買いました。で、アボカドが5玉入っていて598円です。これももう大人気商品ですよね。やっぱりコストコのアボカドは大きいというのでね有名なので、これもすごくおすすめです。続いてはじゃん、バナナ、すごい大きい 1.36kg 入っていて198円。お買い得だし、一つ一つ大きいし、もうこれ一つだけで結構満腹になるかもしれない。こんな感じのバナナでもね、昨日ねちょい緑のもの買ったのにもう黄色くなってるの早いから、ちょっと急いで食べようかなっていう感じですね。ということで次、続いてこちらミニカマンベールチーズ10個入っています。1158円。ミニカマンベールチーズもすごく美味しくて好きで、サラダに入れたりとかして食べるんですけど、これもさっきのアボカドとトマトと一緒に絡めてサラダにして食べたいなと思って購入しました。続いてがこちら、じゃん、タコライスの素。それはね去年も買いました。で、12食入っていてお値段が1128円です。これね去年買って食べたけどすごい美味しかった。入ってるものはタコライスのこのお肉の部分なんですよ。で、このお肉の部分が入ってるから、それを湯煎して自分でレタス、トマト、チーズをこう盛り付けて一緒に食べるっていう感じなんですけど、結構このお肉美味しいし、中にちょっと辛いソースが入ってたりして、私はすごい味が好みだったので今年も買ってみました。夏なのでね、さっぱりしたい気分の時に食べたいと思います。で、続いてがこちら、じゃん、これもリピートしてる商品ですね。行くたびに結構買ってるかもしれない。これはねプルーンです。プルーン、飲むヨーグルト。これはねやっぱり鉄分入ってるから、鉄分取りたい方にはおすすめ。味もものすごく美味しい、本当にヨーグルト味で飲みやすい。で、これは9個入っていて788円です。でもこれは結構賞味期限が早いから急いで飲み切りたいと思います。次がこちら、じゃん、ゆだヨーグルト。これは前にも買いました、ヨーグルト。すごい味が美味しいの。これプレミアムゆだヨーグルトは 800g 入っていてお値段が618円です。で、本当に何て言っても味が美味しいし、結構とろっとしてて、私がねすごい好きな食感してるんですよ、このヨーグルト。すごくおすすめ。ぜひヨーグルト好きな方食べてみてください。で、ドーン、コストコのマフィンです。めっちゃ大きなマフィン。これも最初チョコだけ買ってたの、私じゃなくって浩平さんがね、チョコ系のお菓子やらこういうものがすごく好きなので、甘党さんなのでね、これ一つ買ったらレジに持ってた時に、こちらの商品は2つからお買い上げいただけるものになりますと言われて、急いでもう1個取ってきました。で、チョコマフィンともう1個はねバナナナッツマフィンのね2つにしました。まあ1つが6個入りなんだけど大きいんですよ、めちゃくちゃ。もうこれ1個食べるだけでも本当にお腹いっぱいになるんじゃないかってぐらい大きいから、ちょっとこれもね食べきるの大変だから賞味期限ちょっと早いし冷凍したいと思います。全部冷凍で、これをね2つセットで買って1298円です。他にも味がブルーベリーマフィンとかもあったけど、ちょっと思い出せない、思い出せませんね、昨日行ったのに。で、次、初めて買った、じゃーん、見てこの大きなクッキーこれはクッキータイムの
チョコチップクッキーですね。重さが1キロあってお値段1698円。すごくないですかこれ。で昨日ね1個食べてみたの。結構しっかりした食感、ちょい固めなクッキーなんだけど、多分温めたらチョコがとろーってして美味しいだろうなと思ったので、次食べるときは温めてみたいと思います。これね大きいからちょっとやめとくって2人で話してたんだけど、賞味期限が長いから1年くらいあるからね、じゃあゆっくり楽しんでいこうかみたいな感じになって買っちゃいました。小林さんも好きなんだけど、私もねチョコチップクッキーはすごい好きなんですよ。だからね食べたいです。食べていきます。でラストかな、ラスト来ました。ラストがじゃーん、はい、こちらがフェラデルフィアのクリームチーズで 200g が3パック入っていて、お値段が1180円です。クリームチーズはね結構使うんですよ。朝はねパンが多いから、さっき言った通りのねパンに塗ったりとか、ベーグルとかにもクリームチーズ使うし、クリームチーズにブルーベリージャム塗って食べるのも美味しいしって感じで結構使うので、賞味期限も長いし、じゃあストックとして買っとこっかってなって買いました。以上ですかね、コストコの購入品は。はい、以上になります。はあ、めっちゃあった。ということで続いて IKEA ですね。 IKEA の方もぜひ見てください。可愛い家具もいろいろ買ったので最後までぜひ見てください。じゃあ IKEA の方に行きましょう。はい、移動しました。次は画角を変えてこっちで紹介していきたいと思います。 IKEA の購入品です。行きましょう。はい、まず一つ目こちら。ちなみに言うと本当に家で使う雑費が多いから参考になるかわからないんですよ。もう最初からなんか地味な感じだし。はい、一つ目こんな感じのスカルラテーブルランプベースというものになっていて、本当にシンプルにここに電球をはめて光らせるというライトになりますね。でこのベースの元にコードがついているもので、お値段が999円です。お安い。でこれに必要な電球も買っていて、 LED 電球ですね。これが E26、 お値段が1299円です。これはねよく見ると面白いんですけど、中のねこの電球の光る部分がちょっとうねうねとなってるの分かりますか。これがねいくつか種類があってなんか面白かったです。でこれをここにはめて光らせるみたいな感じなんですけど、これはね直置きするっていうよりかはちょっと工夫したいなと思っていて、後でどうやってこれを使おうと思ってるかはまた紹介したいと思います。まずこの2つセットでした。続いて Vlog でもあった通りこちらのねブメラングハンガーナチュラルというカラーのものをたくさん買いました。とりあえず全部出すとあれなんですけど、これね一つセットが8本になってます。8本をかける5買いました。超大量に買いました。でこの8ピースセット一つのお値段が699円です。まあ700円くらいになりますね。だから一つ100円しないくらいのお値段なんですけど、大量に買ったのでお値段が3495円です。やっぱりハンガーはめっちゃ使うから、で新しくラックも買ったし、かけられる服の量がねまた増えたから、ハンガーをね追加してたくさん買いました。ハンガーだらけになっています。でもこれはすごくかけやすい。まあシンプルな見た目してるし、ここにちょっとこう凹凸があるところに肩滑り落ちそうなのはここで一回キャッチしてくれるし、ここにさ何もないハンガーもあるじゃないですか。これがあることによってまあパンツとかもかけられたりするしね、使い方はすごくいろいろできていいです。で次この形のハンガーも買いました。これの名前がねブメラングスカートハンガーです。でこの形をかける5本買いました。1つ179円だから全部で895円です。これはねこう一つ一つの単体売りをしているものなので、絶対1個から買えるものになっています。ここにこうクリップがついていて、デニムとかを挟めたりスカート挟めたりもできる、これは結構万能ハンガーですね。タオルとかも乾かせたりするよね。5個買いました。続いてこれも大量大量、もうね引っ越すとねこんなに必要なものというか欲しいものあったんだってびっくりする。じゃーん、これは何でしょうか。大量ですね。これがブメラングハンガー用ショルダーで、1つ売りしてるんです。1つが99円で、20個買ったので1980円です。これは何かっていうと、さっき買ってたこのハンガー肩の部分、これをかけて形をキープしたい洋服をかけて
っていう時に使えるものになります。はい、続いて延長コード、黒のシンプルな延長コード 2m のものです。これが一つお値段が799円で3つ買ったので2397円です。延長コードはやっぱり使えますよね。家決める時のポイントでちょっと関係ない話になっちゃうんですけど、結構大事だなと思ったのがコンセントの位置とかもめっちゃ大事で、結構内見する時それ忘れがちなんだけど、自分がここに何かランプを置きたいとか、私だったら電子ピアノとか置きたいとか、そうやって電源が必要な場所にコンセントがないことって結構あったりして、そうなると延長コード引っ張って結構さ、なんかシンプルにしたいのに延長コードがちょっと邪魔になっちゃうとか見栄え悪くなっちゃうとかっていうことも結構あったりするのね。だからコンセントさせる部分をチェックするのはめっちゃ大切。あとテレビのコンセントを挿す部分ってどこにあるかって、テレビって普通のコンセントじゃないから、自分ここテレビ置きたいのに全然違うところにあったみたいなのもあると思うから、そこ見るのも大切だと思います。あとインターネットの機械を置く位置とかも結構不動産の人にどこにありますかって聞くのも大切だと思う。どうでもいい話だったんですけどすいません。はい、次、続いてこちらです。はい、これはねタベロントレイ2ピースで、これ一つが1499円なんですけど3つ買いました。お値段が4497円。これは何かっていうとめっちゃ分かりにくいですよね、これだけだと。これねすごくシンプルな箱、大きさ違いの箱が2つ入ってるセットです。こんな感じで、これを私見つかったんだけど、これはコスメの収納として使おうかなと思って、棚はもう買ってあるんだけどその中にコスメ結構ザーって入っちゃってるから、こういうものを使ってちょっと収納頑張ろうと思って3つ購入しました。次、じゃーん、すごいふわふわのバスマットです。アルムキエルンバスマット、一つのお値段が1499円です。色違いでね買いました。結構このお家って私の今回のイメージではブルーを取り入れたいと思っていて、ところどころに、だからちょっとバスマットもブルー系にしようと思って、色が合うんじゃないかなと思ってブルーにしました。2色買いました。とりあえずものすごいこうふわふわしてて触り心地がいい感じのバスマットです。次がじゃん、はい、こちらティッシュケースです。色が結構明るいウッドでできているティッシュケースなんですけど、これはね名前がアスプダーゲンティッシュボックス1499円です。今までイケアで売られてたティッシュケースってこれより浅かったんですよ。日本のよくあるティッシュが入らなくって、家で使ってたんだけど下のここの底の部分抜いてね使ってたりしてたのね。でも今回ここが太くなったバージョンが現れたの、だからこれいいなと思って購入しました。 Vlog で話してた通り一つ一つ結構この木目調が違うからお気に入りのもの探すの楽しいと思います。続いてじゃん、これかわいい。これはねファシネーラまな板で、小さいものが28センチ19センチのお値段が1299円で、こっちの大きい方が52センチ22センチの1999円です。これもすごいかわいい木目調のまな板ですね。最初は小さいのだけ買おうかなと思ったんだけど、結構大きなパンとかも切る機会あるだろうし、それこそコストコで買ってたものとか結構大きいまな板も使うんじゃないかなと思って、幅結構心配だったけど、どうにか収納頑張って置いてみようと思って2つ大きさ違いを買ってみました。これも全然一つ一つ木目の感じ違うのでお気に入り見つけてみてください。で続いてこれはねポストビットプレートホルダー、1つ299円で4つ買って1196円です。これはさっき見せたまな板を例えばこう置いたりとかできるもの、こっち向きでも置けます。そういう収納アイテムっていうのかな、だからこのまな板も置きたいなって思ったのと、あと今シンク下にねあのお皿を収納してるんだけど、結構こう重ねてる感じにしちゃってるから、その下の収納をこう縦にこう入れた方が絶対取りやすいよなと思ってたくさん買った感じになります。これは結構使えそうで、ここにあるものは以上になります。あとは大きな家具を紹介していきます。はい、まず一つ目がこの手前に見えているこちらですね。
これがね、ホールサイドテーブル 50cm50cm でお値段が8999円です。これすごい可愛いなと思って買ってみました。これはね、寝室のベッドの横に置くベッドサイドテーブルとして使おうと思ってるんだけど、ここで先ほど紹介したこちらが来ます。これをね、ちょっと再現なんだけど、これを中に入れたらこの隙間からライトの光がシャーってなるんじゃないかなという予想を昨日2人でして購入してみたものです。これはね、組み立てにね15分20分ぐらいかかりました。でも結構しっかりしてます。作りはめちゃくちゃしっかりしてる。そんな短時間で終わった割にガタつきもないし、いい感じですよこれ。はい、続いてこちらです。これがね、バスシェール靴ラック60 60センチあるのかなっていう名前のもので、お値段が2999円です。これは私の、お洋服置いているお部屋に靴もねちょっと置いてるんですけど、今のところ地面っていうかちょっと下にラグを引いてから乗せてるのね。でもこう2段あった方が縦収納ができるんじゃないかなと思って買ったものになります。これも組み立てはまあ10分15分くらいかな。結構しっかりしてます。ガタつきもないです。で、次が結構大きなものになるので、昨日の夜帰ってきてから組み立ててもう設置してるので、ちょっと玄関の方に行きます。じゃーん、あそこに立っているものです。名前がラックダブルシェルフ UT30×190、 高さが190ですね、のナチュラルカラーのものになっています。本棚としても使えたりすると思うんですけど、私はねここにちょうどなんかこういう隙間があったんですよ。なんか物を置けるような、だから何かラック置きたいなって考えてたんだけど、ちょうどよくこれがねあったのでネットで見つけてたんですけど、実際昨日見に行って購入したらぴったりでした。可愛いよね、靴置いてます。で、次がラストになります。ラストがすごく可愛いものなんだけど、ラストのものはもともと浩平さんがインスタグラムかなんかで見つけてくれてて、これ絶対ジュリア好きだよみたいな感じで見つけてくれた椅子を購入しました。名前がトービアス N チア透明クロムメッキ、お値段が16,000円です。すごく可愛いですよ。じゃーん、ノエル君が裏にいる。はい、こちらです。すっごい可愛いこのフォルム。下の足の部分が銀のメッキになっていて、座る部分が透明になっているんだけど、可愛くないすごい可愛い。これはちょっとインテリアとして飾ろうかなと思ってるんだけど、こんなに可愛いものが IKEA にあるなんて最高です。ということで以上が IKEA の購入品でした。本当に実用的なものばっかりで、まだ全然家作りの途中だから必要なものがたくさんあって、いろんなもの紹介しちゃったんですけど、参考になればいいなと思ってます。久々の IKEA だからちょっとテンション上がったんですけど、とりあえず昨日は歩き疲れましたね。もう足が本当に疲れた。どっちも店内広いからねっていう感じで、可愛いアイテムもたくさん買えたので、今からこれを使ってお家を綺麗にしていきます。だからまだ全部の家具が揃うのは先になっちゃうから、もう少しルームツアー先になっちゃうんですけど、楽しみに待っててくれると嬉しいです。以上、コストコとIKEAの購入品紹介でした。ちょっと長くなっちゃったかもしれないんですけど、最後まで見てくれた方ありがとうございました。次の Vlog もお楽しみにしててください。バイバーイ、おやすみなさーい。